お世話になっておりますマサルです。令和6年の情報処理安全確保支援士春試験まで残り少しとなっています。これまで本チャンネルでは YouTube ライブを通じて安全確保支援士の午後問題の解説をしてきました。午後問題の解説動画はそれぞれ2時間ぐらいあるのでなかなか全てを見返す時間はないと思います。そこで今回はそれぞれの午後問題でどのようなことが問われていたのかダイジェストでお届けしたいと思います。最後の学習の参考にしていただけると嬉しいです。それでは早速始めていきましょう。まずは支援士令和4年春午後1問2セキュリティインシデント対応に関する問題です。この問題はパストラバーサルと OS コマンドインジェクションによって NAS がランサムウェアに感染してしまうというストーリーでした。ランサムウェアは IPA が公開している情報セキュリティ重大脅威の上位に常にランクインしているのでしっかり勉強しておきましょう。こちらが情報セキュリティ重大脅威2024年組織向けの順位です。ランサムウェアが1位になっていますよね。ランサムウェアによる脅威と影響は大きく4つに分かれています。まずは PC やサーバーのデータを暗号化して業務の継続を困難にし、その後金銭の要求を行う。次に盗んだ情報を公開するという脅迫。そしてランサムウェアに感染したことを利害関係者にバラすぞという脅迫。最後に DDoS 攻撃など別の攻撃手法によって攻撃するぞという脅迫です。一昔前までは単純に利用できるようにしたければお金を払えという1番目の脅迫だけでしたが、現在は様々な方法で脅迫をしてきます。ランサムウェアのこのような現状をしっかり理解しておきましょう。では次に攻撃者はどのように攻撃してランサムウェアを感染させるのか、攻撃手口を見ていきましょう。以前はメールの添付ファイルや本文のリンクから感染させる手法がメインでした。しかし現在は脆弱性を悪用してネットワークから感染する方法が報告されています。実際に支援士の問題でも脆弱性を利用したランサムウェアの攻撃が出題されていました。また脆弱性だけではなく意図せず外部に公開してしまっているポートに不正にアクセスすることでランサムウェアに感染させることもあるようです。ランサムウェアではどのような攻撃の手口が利用されているのかしっかり押さえておきましょう。最後にランサムウェアへの対策と対応です。まず経営者層はインシデント対応体制を整備し対応するようにしましょう。狙われるのは大手の企業だけではありません。最近は中小企業を狙った被害も報告されています。インシデントが発生した時に対応できるようにしておきましょう。組織レベルの被害の予防としてメールからの感染を防ぐために添付ファイルの開封、 URL のクリックを容易にしないことが挙げられます。サーバーやクライアント、ネットワークに対しては適切な公開範囲や最新のセキュリティパッチの適用などを行うことが予防になります。また適切なバックアップも必要ですよね。バックアップをするときには感染端末と通信できる範囲にバックアップしてしまうとバックアップしているファイルも暗号化されてしまう危険性があります。感染端末がアクセスできない範囲にバックアップしておく必要がありますので注意しましょう。以上がランサムウェアの話です。さらにこの問題では Linux の基礎知識が求められました。情報処理安全確保支援士はエンジニアだけではなく様々な業種の人が受けている試験なので、そもそも Linux って何と思う人がいるかもしれません。 Linux というのは OS ですね。 Linux はサーバーで利用されることが多い OS です。一方パソコンなどクライアント端末で利用されることが多い OS は Windows OS です。 Linux はカスタマイズしやすく無償のディストリビューションを選択することでライセンス費用を節約することができます。このような背景から Linux の OS がサーバーで利用されることが多くなっています。今回の問題ではルーターと NAS それぞれが Linux ベースの OS であるとされています。なので Linux の基礎知識も覚えておきたいところですね。さらに毎回 DNS に関する問題も出題されています。例えばこの問題ではダイナミック DNS について知識が求められました。ダイナミック DNS というのはプロバイダーから割り当てられているグローバル IP アドレスが変更になった際に新しく割り当てられたグローバル IP アドレスを DNS サーバーに通知をするサービスです。グローバル IP アドレスは ISP によって払い出され、グローバル IP アドレスを固定にして利用することもできるんですが、
固定のグローバル IP アドレスにすると利用料金が高くなってしまいます。そこでダイナミック DNS というサービスを使って利用するグローバル IP アドレスが変わったら DNS サーバーに新しいグローバル IP アドレスを通知する、そのようなサービスがダイナミック DNS です。あとは DNS レコードの内容もよく出題されています。 IP アドレスとホスト名の対応付けを管理するのは A レコード。各レコードは TTL を設定することで有効期限を設定することができます。コンテンツ DNS サーバーがキャッシュ DNS サーバーにレコードを応答するときに TTL も一緒にお知らせします。 TTL が300秒なら5分間有効な情報ということです。 TTL を最適な長さにすることで情報が古くなることを防ぐことができます。さらにパストラバーサル攻撃についても出題されました。パストラバーサル攻撃は本来意図されていないソースコードや重要なシステム設定を含むファイルシステムにアクセスする攻撃です。ちなみにディレクトリトラバーサルじゃないのと思う方もいらっしゃるかもしれませんが、ディレクトリトラバーサルはパストラバーサルの別名です。それぞれ同じ攻撃なので混乱しないように注意しましょう。あとは OS コマンドインジェクションについても出題されました。 OS コマンドインジェクションとは悪意のあるリクエストにより意図しない OS コマンドが実行され、重要な情報が盗まれたり攻撃の踏み台として悪用される攻撃です。 OS コマンドと言われるといまいちピンとこない方がいらっしゃるかもしれませんが、 OS コマンドを利用してコンピューターの基本的な操作や管理をすることができます。攻撃者が好きな OS コマンドを実行できてしまうと、例えば大切なファイルを消されてしまったり、ファイルの情報を盗まれてしまったり、そのようなことができるようになってしまいます。 OS コマンドインジェクションはとっても怖い攻撃です。あとは HTTP の通信についても出題されました。クライアントとサーバーはリクエストメッセージとレスポンスメッセージのやり取りを行っています。リクエストメッセージとはクライアントがサーバーにリクエストを送るときのメッセージ。リクエストライン、 HTTP ヘッダー、空行を挟んでボディという形でできています。リクエストラインにはメソッドが含まれることを覚えておきましょう。メソッドというのは何をしてほしいという情報です。例えば get メソッドを使うとサーバーに対して指定したページを送ってくださいという要求のリクエストになります。そして get メソッドの場合は要求の内容が URL に含まれるという特徴があります。一方 post メソッドの場合は何かしらのデータをサーバーに送りたい場合に利用します。例えば会員登録などをするときの個人情報などが post メソッドで送られます。データをサーバーに送って登録処理をしてほしいときに利用するのが post メソッドです。この時登録情報が URL に見えてしまうと良くないですし、 URL に含めることができる情報量には限度があるので、ポストメソッドによって情報を送りたい時には送りたいデータがボディ部に入ります。このようにリクエストメッセージにはメソッドがあって、メソッドによってどのような処理をしてほしいのかが決まっています。 HTTP は一番身近な通信なので支援士としてはしっかり理解してほしいということなんでしょうね。以上、支援士令和4年春551問いにセキュリティインシデント対応についてでした。次は支援士令和4年春551問い3、スマートフォン向け QR コード決済サービスの開発についてです。この問題はどうやって QR コード決済サービスの開発を進めていくのかという話でした。QR コード決済は金銭が直接絡むので、特に慎重にセキュリティを考える必要があります。そこでまずどうやって本人確認をするのかという話になりました。経済産業省が公表している報告書によると、本人確認というのは身元確認と当人認証、2つの要素で構成されているとあります。身元確認というのは登録情報が正しいこと、当人認証はその人が操作しているということです。この問題では当人認証の確認方法が掘り下げられました。当人認証というのは認証の3要素のいずれかの称号で、その人が作業していることを示すこととあります。認証の3要素はとても重要なのでしっかり覚えておきましょう。認証の3要素とは知識情報、所持情報、生態情報です。当人認証はレベル分けされており、レベル1では3要素のうち1つだけを使って認証をする方法、レベル2は3要素のうち複数用いる認証です。レベル2はいわゆる多要素認証ですね。多要素認証はそれぞれの認証の3要素のうち別々の要素を組み合わせて使わなくてはいけません。
例えばパスワードと秘密の情報、このような両方とも知識情報の組み合わせでは多要素認証にはなりません。パスワードによる知識情報と指紋による生体情報など別々の認証要素を掛け合わせて認証するのが多要素認証です。多要素認証もとてもよく出る話題なのでしっかり覚えておきましょう。そしてレベル3は3要素のうち対短波性を持つハードウェアを含めた複数を用いる認証となっています。対短波性、この言葉も試験ではよく出てきます。対短波性が高いと攻撃者は外部から不当に解析をしたり読み取ったり改変をすることが難しくなり、セキュリティ強度が高いということになります。あとはデジタル署名の話題も出てきました。デジタル署名というのはそのデータを作ったのが当人であることを証明し、データが改ざんされていないことを証明するためのデータです。マイナンバーカードに格納されている秘密鍵を使って確定申告書のデータを署名する流れを見ていきます。発信者が確定申告のデータを作ります。このデータを相手に送るときに自分が作ったデータであること、さらに通信中にデータが改ざんされていないことを保証するためにデジタル署名を利用します。ここでは簡略化してお話しさせていただきます。発信者は確定申告のデータを秘密鍵を使って暗号化します。秘密鍵の情報は世界で一人、この人だけが持っている情報なので、秘密鍵を使って作れるデジタル署名は発信者にしか作ることができないデータです。発信者は送りたいデータと秘密鍵によって作成したデジタル署名、そして署名用電子証明書を一緒に送ります。注目してほしいのは電子証明書の中に発信者の公開鍵の情報が入っているというところです。受信者はこの3点セットを受け取って、本当に発信者が作ったデータなのか、そして通信経路中でデータが改ざんされていないのかを調べます。まず電子証明書から公開鍵の情報を抜き出してデジタル署名を検証します。デジタル署名は発信者の秘密鍵を使って作られた情報なので、公開鍵を使って検証することができます。その結果データが一致していれば、確かにこの公開鍵の鍵ペアの秘密鍵を持っている人が送ってきたデータであり、その人が送った時点のデータから改ざんされていないと判断することができます。このようにデジタル署名を利用することで、秘密鍵を持つ発信者が作ったデータであること、そしてデータが改ざんされていないことがわかります。ただここでもう一つ注意しなくてはいけないことがあります。それが署名用電子署名の有効性です。もしこの署名用電子署名が失効していれば、この電子証明書は信頼することができません。電子証明書を発行した認証局に電子証明書の有効性を確認します。電子証明書の有効性を確認できた場合に、最終的にこのデジタル署名を信じることができるようになります。いろいろお話ししたので最後にまとめます。デジタル署名は自分が作ったデータであること、データが改ざんされていないことを担保するためのデータです。そしてデジタル証明書は別名公開鍵証明書と言われたりもします。デジタル署名を検証するための公開鍵の正当性を担保するためのデータです。デジタル証明書の中には公開鍵の情報が含まれており、この公開鍵の正当性を表すデータも一緒にデジタル証明書の中に格納されています。次は CNC 令和4年秋午後1問1 IoT のセキュリティに関する問題です。 IoT はインターネットオブスイングスの略で、物のインターネットと訳されます。一言で言うと IoT とは物がインターネットに参加する仕組みです。今回は IoT 製品であるロボット掃除機の開発がテーマになっています。この問題も HTTP のメソッドの理解が求められる問題になっていました。 IP アドレスの設定にはポストメソッドが使われます。ポストメソッドは登録処理や更新処理をするためのメソッドです。送りたいデータはボディ部に入れられてサーバーに送られます。HTTP のリクエストメッセージのゲットとポストについてはしっかり押さえておきましょう。そして問題文ではファームウェアのアップデート機能のセキュリティ対策を検討します。ファームウェアというのはハードウェアを制御するためのソフトウェアです。新しい機能を追加したり、不具合を修正したり、様々な目的でファームウェアのアップデートが必要になります。さらに問題文では DNS キャッシュポイズニングと答えさせる問題がありました。 DNS キャッシュポイズニングもよく出てくる話題なのでしっかり覚えておきましょう。 DNS キャッシュポイズニングとは、攻撃者が
偽の情報をキャッシュ DNS サーバーに注入して DNS レコードを汚染する攻撃です。この攻撃はキャッシュ DNS サーバーが正規のコンテンツ DNS サーバーからの応答であると間違いで判断して情報を更新してしまうことで攻撃が成立します。そこで DNS キャッシュポイズニングの対策として、キャッシュ DNS サーバーは反復問い合わせを行うときに問い合わせに対して ID をつけて、さらに問い合わせをするポート番号もランダム化することで整合性を確認するようにしています。 ID の検証とポート番号をランダム化することによって DNS キャッシュポイズニングが成功する確率を減らすことができています。しかしこの方法は攻撃が成功する可能性を低くする対策なので抜本的な解決にはなっていません。そこでコンテンツ DNS サーバーが応答のデータに対してデジタル署名をつける DNSSEC などの抜本的な対策が進められています。ただし DNSSEC を導入するにはいくつかのハードルがあります。その一つが UDP に起因する問題です。通常 DNS による名前解決は軽量な通信なので UDP が利用されます。しかし DNSSEC を利用する場合はデータ量が大きくなり、一つのパケットの通信では収まらず TCP を利用することになります。その場合 UDP から TCP に切り替えることを TCP ホールバックと言います。ただし毎回 TCP ホールバックで UDP から TCP に切り替えるという動きは無駄がありますよね。そこで eDNS0 という技術が現在普及しています。一つのパケットに含めることができる情報量を大きくすることで UDP を利用して効率よく通信することができるようになっています。ここでは DNS の UDP と TCP に注目してお話をしましたが、それ以外にも DNS の話題として SPF 利用時にメールサーバーの IP アドレスを公開したり、 DKIM 利用時に公開鍵の情報を公開したり、様々な場面で DNS の話題が出題されているので DNS についてもしっかり覚えておきましょう。あとはコードサイニングについても出題されました。コードサイニングを利用することで申請性を確認することができます。こちらの例を見てみてください。左側の画像は Notion のセットアップファイルに付けられているデジタル署名です。これがコードサイニングとなり、誰が作ったものなのかが分かるようになっています。一方右側はラプラスというソフトウェアのプロパティです。こちらにはデジタル署名がありません。つまりコードサイニングがないということです。もしコードサイニングがないファイルを実行しようとした場合、このような画面が表示されて警告をされます。コードサイニングを利用することで申請性が確認できることを覚えておきましょう。あとはクロスサイトリクエストフォージェリーについても出題されました。クロスサイトリクエストフォージェリーはまず攻撃者や掲示板サイトなどに罠リンクを用意します。罠リンクの内容は脆弱性のあるウェブサイト A に移動して攻撃者の意図したリクエストを送るというものです。罠リンクを作ったら攻撃者の作業は終了です。次に利用者はウェブサイト A にログインします。ウェブサイト A ではセッション ID を発行して、一定期間はセッション ID によって利用者を識別します。セッションが有効な状態で利用者が掲示板サイトにアクセスし攻撃者の罠リンクをクリックしたとします。すると罠リンクが発動します。罠リンクによってウェブサイト A に遷移して攻撃者の意図したリクエストを送ってしまいます。ウェブサイト A からするとセッション ID を確認して利用者を確認するんですが、セッション ID は利用者のものになっているので利用者からの操作だと判断してしまいます。このように罠リンクなどを使ってセッションを悪用して利用者の意図しないリクエストを強制させる攻撃がクロスサイトリクエストフォージェリーです。次の問題は支援士令和4年秋午後1問2セキュリティインシデントの対応に関する問題です。この問題ではプロキスサーバーがネットワーク構成図に含まれていました。プロキスサーバーの知識も支援士でとてもよく求められます。プロキスサーバーとはリクエストやレスポンスを代理で処理してくれるサーバーですね。大きくフォワードプロキスサーバーとリバースプロキスサーバーに役割が分かれます。フォワードプロキスサーバーは内側から外側への通信を代理してくれます。今回の例だと PC LAN の PC からインターネットに向けて通信するときにプロキスサーバーに通信を代理してもらってインターネットに通信をします。プロキスサーバーを利用することで通信を集中制御することができるようになります。もしプロキスサーバーでウイルスチェックや URL フィルタリングの機能があれば
セキュリティ強度を高めることができます。一方、リバースプロキシサーバーは外から内への通信を代理します。例として、インターネットから公開サーバーへの通信を代理してくれます。インターネットからの通信を直接ウェブサーバーで受け付けずに、リバースプロキシサーバーで受け付けることによって、そこで負荷分散をすることができるようになります。さらに、リバースプロキシサーバーを TLS サーバーとして利用することで、本来ウェブサーバーが行うべき TLS の処理を行い、ウェブサーバーが行う負荷を軽減させることができる、そのような使い方もできます。今回の問題では、プロキシサーバーがフォワードプロキシサーバーとして稼働しており、さらに TLS の複合機能があるという説明がありました。 TLS の複合機能についてもしっかり覚えておきましょう。まず、上の図を使って TLS の複合機能がない場合から説明します。社内の PC がフォワードプロキシサーバーに通信の代理を依頼します。接続先が TLS に対応しているサーバーの場合、暗号化通信をすることになります。暗号通信をするためには共通鍵が必要です。共通鍵を作るための通信をプロキシサーバーが橋渡ししてあげることで、クライアントとサーバーは共通鍵を作ることができるようになります。暗号通信をするための共通鍵を持っているのはクライアントとサーバーだけなので、もちろんフォワードプロキシサーバーは暗号化しているデータの部分を見ることができません。見ることができるのは暗号化されていないヘッダなどの限定的な情報のみです。そうなると、プロキシサーバーでウイルススキャンなどのセキュリティ機能があったとしても、データの部分が暗号化されているので、ウイルスが含まれていたとしても検知をすることができません。つまり、フォワードプロキシサーバーが TLS の暗号通信を代理したときに、セキュリティ機能を十分に活用することができないという問題が発生します。そこで利用されるのが、下の図にある TLS の複合機能です。この機能を利用すると、プロキシサーバーとクライアント間、そしてプロキシサーバーと対象のサーバー間で、それぞれ暗号化に必要な鍵の情報を作ることができます。プロキシサーバーはそれぞれの鍵を使って暗号化と複合を行うことで、クライアントとウェブサーバー間でどのような通信をしているのか、データの中身まで確認することができるようになります。データの中身まで確認することができるので、セキュリティ機能をフル活用することができるようになります。あとは、ファイアウォールのフィルタリングルールについてもしっかり理解できるようにしておきましょう。今回の構成では、予約サーバーが SNS 投稿用のサーバーに対して HTTPS で定期的にアクセスするとあります。この通信を許可するためのファイアウォールのフィルタリングルールが設定されているはずです。送信元、予約サーバーから宛先、インターネットに対して全てのサービスが許可されています。このルールは利用用途よりも大きい範囲で許可してしまっていますよね。こういう甘いルール設定は問題に関わってくることが多いです。ファイアウォールのフィルタリングルール以外にも、こういったセキュリティ機能があるけれども有効化していないとか、そういう問題文があった場合にはしっかりそこをチェックしておきましょう。あとは、用語の問題として、今回の問題では暗号資産採掘ソフトウェアがマルウェアとして稼働していました。このように、他人の PC やサーバーに侵入して計算資源を不正に利用し、台帳への追記の計算を行う攻撃をクリプトジャッキングと言います。攻撃の名前とその攻撃がどのような攻撃なのかもしっかり覚えるようにしておきたいですね。それでは最後にメッセージです。試験前の貴重な時間をこの動画に使ってくれてありがとうございます。試験までまだ時間はあります。焦る気持ちもあると思いますが、今が緊張感を持って一番伸びる時期です。今まで勉強してきた自分を褒めてあげて、最後のラストスパート、自分自身を応援してあげてください。皆さんの努力が実ることを本当に願っております。それでは最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。皆さんから良い報告をもらえることを楽しみにしています。